熊本地震と阿蘇神社を語る研修会が平成28年9月15日阿蘇市役所で開かれ、阿蘇神社の被害状況や復興計画が報告されました。まず阿蘇神社の池浦秀隆権禰宜がスライドを使いながら阿蘇神社の歴史や建造物の特徴、また平成19年に国の重要文化財に指定された神殿など6棟のうち楼門が全壊したことや、残りの5棟の建造物が部分損壊していることなどを説明しました。続いて阿蘇市教育委員会の文化財担当者が被災状況と災害復旧工事について説明。事業主体は阿蘇神社で、重要文化財の楼門など6棟の建物を修復する総事業費は9億3000万円。全壊した楼門は解体して部材の損傷などを調べ、できるだけ元の材料を使って文化財の価値を損なわない範囲で耐震補強し、平成34年度までに修復するということです。この研修会は熊本地震発生後、一時観光客が減少していましたが、最近観光客が増加傾向にあるため、阿蘇神社の被災状況や復旧工事の状況を正しく伝えようと阿蘇市が開いたもので、観光ボランティアガイドや観光関係者らおよそ20人が出席しました。最後に意見交換会があり、今後の課題などについて話し合い、受け入れる観光から攻める観光を目指したがいい、案内人を増やすべきだなどの意見が出されていました。